どうぞよろしくお願いいたします。はい、どうもありがとうございます。ただいまご紹介いただきました二藤兵衛トーマ、令和新選組二藤兵衛トーマ、二藤兵衛トーマでございます。ここ堺市では学校の教員として実は働かせていただきました。同時ですね、保護者の皆さん、生徒の皆さん、大変お世話になりました。中学校の英語の教師として、最後に働いている学校堺市でございました。令和新選組の二藤兵衛トーマ、二藤兵衛トーマでございます。どうぞよろしくお願いいたします。はじめに令和新選組のご紹介ですけれども、令和新選組は2019年に旗揚げしました。そして木村英子、船子康彦、重度障害を持つ国会議員2名を誕生させました。それから山本太郎を先頭に、大企業や宗教に頼らずボランティアの皆さん、市民の皆さんのお力でここまでやってきました。市民政党でございます、令和新選組でございます。当事者の声を大事にする、当事者の声を一番に大事にする令和新選組でございます。私二藤兵衛トーマ、二藤兵衛トーマは大井下町で地方議員として5年やってまいりました。当時堺の教員はやっておりましたけれども、大井下町町議会議員選挙に出馬のため退職をいたしました。地方議員として約5年地方衰退の現状を目の当たりにしてまいりました。子育て支援、移住定住の支援、雪の課題などさまざま取り組んできましたけれども、雪つくところは財政の問題でございました。予算がない、予算がつかない、いろんな施策を見送ってきました。地方自治体は財政難、ところが自民党は裏金祭り、これが失われた30年の正体ではないでしょうか。一部の企業側が儲かった一方で、多くの皆さんが貧しくなった30年、一部の利権者、宗教のための政治から市民のための政治を取り戻す戦いです。地方自治体では今壊滅的な少子化、人口減少が起きています。大井下町はピーク時人口1万人以上おりましたが、現在約6000人、将来推計約3000人、年間の婚姻件数は4件から5件となりました。山形県全体としても101万人から71万人まで減少の推計が出ています。三大都市圏に人が移っていく理由は何でしょうか。安定した雇用と賃金です。地方移住を妨げている一番の要因は何でしょうか。給与水準です。移住先には求める給与にない、これが一番の要因です。地方に住む方々の生活の不安定さが根底にあります。地方に住む方々の所得や手取りをしっかりと増やすような政策を打っていかなければ、地方の衰退、人口の減少、少子化、これを加速するばかりです。失われた30年を取り戻す経済政策が急務。消費税の廃止、消費税は法人税減税のための穴埋め財源と言っても過言ではありません。消費税は増税されるたびに、法人税は減税される仕組みになっています。皆さんからお買い物するたびに 10% の罰金、そして大企業には減税のプレゼント、資本家には減税のプレゼントをしてきたのが実態です。消費税はまず廃止にする、まずはあなたが使えるお金を増やすこと、そして社会保険料の減免、国民健康保険や介護保険は事実上の税金です。国費の負担を
今よりあげることによって皆さんに毎月重くのしかかる税の負担を軽減することができます。そして事業者を苦しめるインボイス制度の撤回、悪い物価高が収まるまでの現金給付、これも令和新選組訴えております。そして最低賃金の全国一律化、1500円の導入、今の最低賃金ではまともに暮らしていくことはできません。山形県の最低賃金、先月まで900円、その前854円、さらにその前822円でございました。全国どこでも最低限の暮らしができる本物の地方創生を目指す必要があります。失われた30年を取り戻す経済政策です。令和新選組がその先頭に立ちます。山本太郎と水戸部東馬が先頭に立ちます。この国を立て直す、地方を復活させる、令和新選組にやらせてください。裏金自民党には不可能です。ここまで政権を担って地方を復興してきた経済音痴の裏金自民党には不可能。そして与党なのか野党なのかよくわからない政党にも不可能です。国民を救わない、地方を救わない、予算に反対すらできない国民民主党、あれは野党ではありません。本気で戦う野党は令和新選組だけです。山本太郎と水戸部東馬にやらせてください。まだまだ皆さんのお力添えが必要です。残り選挙戦1日ちょっととなりましたが、まだまだ皆さんの応援、ご協力、お力添えが必要です。最後の最後までぜひよろしくお願いいたします。あさっては投票日、あさっての投票日には二等部東馬とお書きください。そして投票用紙2枚あります。投票用紙の2枚目には令和、ひらがな3文字で令和とお書きください。どうぞよろしくお願いいたします。教員時代ゆかりのあるここ寒河江市で街頭演説を行わせていただきました、令和新選組二等部東馬でございました。ご清聴誠にありがとうございます。どうぞよろしくお願いいたします。皆さんこんばんは。今駆けつけました鶴岡市議会議員の草島真一です。皆さん、自民党の裏金議員に2000万円渡ってたって知ってます？裏金議員で、今回裏金議員だったがために公認候補にならなかった自民党から出る候補者に漏れなく2000万円渡ってたってニュース知ってますか？赤旗すっぱ抜いて今報道機関みんな報道し始めてますけど、こんなの許せますか皆さん？もういい加減にしてほしいですよね。どうです、こんな国民をだまくらかしてさらにまだ騙すのかって感じじゃないですか。私はこんな政治は許せません。今までまさに今だけ金だけ自分たちだけの政治、自分たちだけの政治を行ってきたのは自民党、まさに既得権益、その自分たち票を入れてくれる人たちのためのことしか考えてこなかったから、この30年の不況が続いている。何の経済政策もやってない、アベノミクスはやったふり、未来への投資が行われていない、教育でこんなローン組ませるそんな制度はありませんよ。他の国に大学院まで無償化、これはヨーロッパでは当たり前です。なんでこの日本はこんな狂った社会になってるんですか。今2万人以上の方々が自死してます。
若い人たちが、本当若い人たちが、10代、20代の方が自死しちゃってる。これは未来に希望が持てないからです。誰がこんな希望の持てない社会にしたんですか。それは政治です。まさに今までの政治が希望を持てない社会を作り出しちゃった。不正規雇用、非正規雇用、まさに本当にこう仕事が就きたいけど、一生懸命やってるけど、本当の仕事に就けない。賃金は上がらない。介護職は10万円台の給料とかで、これもヨーロッパから比べたら10万円低い。なんでこんなことになってんのか。一生懸命プロのお仕事してんのに、プロの仕事としてこんな、他の職業より10万円低いなんて、そんな給料許せますか。積極的に投資しなければいけないんです。人に、教育に、そして山形だったら農業に、ちゃんと投資しなきゃいけない。そうしないと次、ちゃんと自分でやるっていう、息子さんが育たない。今の山形県の農業だって未来がありますか。家族経営農業を続けられますか。大企業、それも大規模経営の農家だけ優遇して、なんてことになってませんか。そんなんで山形の農業を続けられますか。令和新選組の農業政策、今の2兆円を4兆円にする。まさに一次産業、この一次産業にきちんと投資をする。そして再エネにも投資をする。それが未来への投資なんですよ。そういうことを一切やってこなかった今までの自民党、そして立憲もきちんとした経済政策議論もしなかった。消費税廃止のこの令和の真っ当な政策を無視し続けていた。でも今だんだんなびいてますけど、この真っ当な経済政策やりましょうよ。そして死にたくなるような社会を今すぐやめましょうよ。令和新選組、山本太郎筆頭にこの二藤目東馬を山形から国会に送り込みましょう。そして山形の皆さんの直接の声を国会に届けようじゃありませんか。どうぞよろしくお願い申し上げます。二藤目東馬、令和新選組、比例は令和、比例は令和とお書きください。国会にもっともっと風穴を開けて広げていきましょう。どうぞよろしくお願い申し上げます。ありがとうございました。